ここで温泉プレミアムサポーターの方以外の皆さんとはお別れのお時間です。はい、温泉プレミアムサポーターの登録方法など詳しくは温泉のサイトにアクセスしてください。またこの番組は公式ツイッターも展開しています。放送終了後に私たちの写真がアップされますので、ひらがなで458で検索してフォローしてください。はい、ではみんながプレミアムサポーターに登録してくれそうなセリフを今回はせっかくなので、空にやっていただこうかなと、本当ですか？そうですか、メールいただいてますので紹介しますね、はい、ペンネームマッツーさんからいただきました。ありがとうございます。今回やってほしいシチュエーションは、面倒くさがりで甘えん坊の姉が弟にダダをこねるでお願いします、自分の想像にはなってしまいますが、ぴったりだと思うので何卒天宮そらさんにやっていただきたいです、お願いします。熱望ですな。ということで、実際弟がいるんですよ私。あ、おわで結構ダメ姉な感じなんですけど、これじゃあリアルな感じでいいんですか？そんな妄想しかないじゃん、ね、だから可愛くなんないけど。いや、いいよいいよ、それがいいんだよ。ちょっとガチでイメージしちゃおうと。そうだね、ちょっと、家で、なんだろう、なんかゆっくりしてる時なのかな、なんかね、いや、ちょ、いいですね、寝巻きとか想像しながらね。いやー、うん、弟です。じゃあ失礼します。お願いします、お願いします。ねえねえ、あのさ、このプレミアムサポーターっていうやつに登録したいんだけど、やってくんない？え？自分でやれって？面倒だからやだ、やってよ。登録してくれたら、お姉ちゃんからご褒美あげちゃうからさ。何それ？こんな感じ、弟に対して。これ全然嬉しくないでしょ、リスナーさん。嬉しいよ。そんな可愛いの？弟の前でめっちゃふざけてる、ずっと。え、レイナも弟いたよね？いやいやいや、おかしいおかしい。え、リアルな感じで、リアルな感じで、お願いします。お願いします。ねえねえ、あのさ、このプレミアムサポーターってやつに登録したいんだけどさ、やってくんない？ねえ、自分でやれって。面倒だからやだ！やってよー。登録してくれたらお姉ちゃんからご褒美あげちゃうからさー。やる！やる！これ転がされるよ、弟。これね、なんちゅうの？弟、尊女そこらの女じゃ響かなくなるよ、これ。うん、そうね。そうね。うん。そうね。大変だよ。ちょ、弟ダメになるね、これ。弟ダメなんじゃない？弟結婚できなくなっちゃう。姉ちゃんってなっちゃう。姉ちゃん、大丈夫。姉ちゃん。あ、そうですね。弟がずっと欲しい人もいるよね。まあ、実際ね、弟もいるし、年下の男が好き。だいぶ下の弟だよね、でもね。うん、声変わり前がいい。膝小僧聞いてるもんね。膝小僧が好き。じゃあ、そんな弟に。はい。待って、それはさすがに気持ち悪い人になっちゃう。いや、いいよ、いいよ。え？欲望をさらけ出していこう。じゃあ、実の弟じゃなくて、弟が声変わりする前だとして、はい。喋ります。お願いします。で、ねえねえ、あのさ、このプレミアムサポーターっていうやつに登録したいんだけど、やってくれない？自分でやれって。面倒だからやだ。お願い、やってよ。登録してくれたらさ、お姉ちゃんからご褒美あげちゃうからさ。ね、デュフフってしすぎ。いや、本当にさ、なんか、あの、絵文字とかでさ、オタクがデュフフってあるじゃん？あるある。本当に出るんだね。デュフフって人から。いや、すごい妄想力だったよ、リーちゃん。出るなって思った。人の笑い方としてデュフフはある。デュフフはある。でも今後ね、あの、そういうお芝居とかのシーンがあったら、ぜひ積極的にデュフフって。ショタ好きだったんだね。あ、好きだね、どちらかというと。どちらかというと。とには見えなかったよね。ロリかショタなら、ショタかなと。ショタの話しかしないから。そうなことない。知らなかった。また新しい一面を知りました。え、好き？ショタは。そっか。そんなにかな。そこはちょっと似てなかったかな。そうだね。成人が好き。ほんと。いい、今のいい、素敵のいい。成人が好きってさらっと言ってくれるこの感じいいよね。いいな。え、じゃあ、成人、今いるじゃん。成人好き。え、レイナは？いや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 。私は
ショタが好き。ここでショタが好きとはならないけど。メルは何が好き？いやいやいや。今ですね、絶賛1月から放送開始の私に天使が舞い降りたという作品でですね、私絶賛幼女が大好きな女の子をやっておりまして、はい、小学生の女の子が大好きな、花ちゃん大好きな女の子を今みたいにデュフフとやっておりますので、ぜひ見てください、お願いします。素晴らしい、素晴らしいですね。いいな、ショタ好きのアニメとかアニメ化しないぜひね、いや絶対主人公として絶対頑張るけど、うん、なんで無料パートで話しちゃったかなこれ。確かに、はあ、ということで音声プレミアムサポーターの皆さんは引き続き番組をお楽しみください、それ以外の皆さんとは一旦お別れです、ここまでのお相手は高橋理恵と上田玲奈と、そしてゲストの天宮空でした。バイバーイ。